キラーン。チタン行くよ。チタン行くよ。チタン行くよ。ほい。ちゃうやん、チータ。上上。チータ上上。チータ上。ふい。チータ上、上もやで。気持ち悪いな。チータン。どこ見とんねん。ちゃうわ、思てんのとちゃうわ、もう一回。気持ち悪い。気持ち悪いんですけど。あ、まあ、容器あると混乱しよるな。ファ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 ってすんのがええな。寝てばっかりはいらんでって言ったんじゃ。もっと起こしたれ。そうそうそう。もっとファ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 って。タイちゃんファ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 って。せえって、たっちゃん、言うたって、洗い物を。ハブさんが勝つ直前に刺す駒みたいやな。ちょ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 。負けたな。なんて？あと3分。なに？早く来て。どう？あれ？めんどくせえな、もう。あかよ。なんやねん。どれ？どっちからやろ。星出てるから見えるで。どこ？まだや。あと3分。2分。どこにあんの？いや、向こうから。向こうってどこやねん。多分、海側やからそっちやと思う。どっちや？もうちょい暗いとこ行こうぜ。不審者。あと2分。何が出るんですか？ ISS やないか。 ISS ですって。何なんそれ。国際宇宙ステーションよ。国際宇宙ステーション。日本の希望があるのや。日本の希望があるんかいな。あれじゃん。あ、違うん。あと1分。いや、1分っていうかさ。でもそんなんあれじゃんの。なんか、ピーって。来るん？星はでも見えてるな。うん、星見えるから見えるねんって。
帰りたい。ちょ、おしっこしたいねって。あかんって。ちょ、興味ないねんな。どんな風に見えるの？その、1分とかそういう問題なの？え？どれ？あれか。あ、ほんまやわ、動いてるわ。へえ。ほんまやわ。見えた？いや、見えたよ、見えたよ。ちょ、トイレ行ってくるわ。ただの光る動く点やないか。帰ろう。鍵閉まってる。鍵。チータン。チータンどう思う？なあ。動くな。光る点見せられたんや。おしっこしたいのに。な、チータン。そう、どう思うの？しかもな、鍵かけて生きよったから入られへんねん。開けられへんか、うちから。どう？開けてくれへん？おしっこ行きたいね。おしっこ。な、チータン、おしっこ行きたいからな。開けてくれへん？な、あ、来た来た。こっちこっち。何？どれ？え？どれ？あ、これですね。あれじゃない？これや、これや。え？あ、これか。これや。あ、ほんまや。めっちゃ光ってる。これや。あ、さっきの。さっきの何？あ、ほんまや。この、私の上は？ほらどう？あ、動いてる動いてる。でもあっちやろ。これやろ？これや。これやろ？うん、これ。動いてるわ。あれでも、あ、でも見えへんなった。今度さっきの何やった？え？へぇー。おもろいな。あ、今の取れたで。うん。一番最初のやつが時間取れたけど、点やで。うん、点やで。完全な。完全に点したね。じゃあ、おしっこ行きたいね。開けて。なあ。希望はええけどさ。なあ、おしっこ漏らしてしもったら希望なくなるから。おしっこを漏らしてしもったら希望もなくなるから、ちょっと、頼むわ。あ、開けられへんの？そうやねんって。何や。もう、おしっこしたって、おしっこしたって。もう希望もクソもないわ。はい。この子とね、同居してから、2週間ぐらいなるんかな、もしかしたら。なるんですけど、いよいよね、ようやっといろんなポーズをかけたので、またね、あの山に、拾った場所と同じとこに返してやりたいと思います。なんかちょっと寂しいですね。でもさ、正直この2週間ぐらい、僕が毎日、あの水をね、霧吹きかけてあげたり、キャベツやらキュウリやらね、与えて蝶よ花よと育てたので、正直これ今から山に帰ってこの子はちゃんと暮らしていけるんだろうかと心配になってきますけどね。甘やかされてな。まあでもあれやね、こうやって一人で死んでいくんやもんな。自然界っていうのは厳しいよね。お前ね、最後まで見とってあげたいけど、やっぱり自然で生きていくのがこの子にはいいんでしょう。そうでしょう。あ、なんか花が咲いてるね。これ誰かが植えた花やな、きっと。石竹？この綺麗やね。確かにあの湧き水の近くで拾ったと思うから、そのあたりでね、同じとこに返してあげます。カエルの声がするな。よいしょよいしょ。ああ、
イナスイオンに包まれる感じするな、送ると。マイナスイオンってなんや。ここら辺やったね、ここら辺。ありがとうな。じゃあまた会えたらね。お前オスかメスかなんか知らんけどね、ちゃんと繁殖するんやで。ほら、最初はね警戒してね顔出さなかったんですけど、こうやってね最近はね顔出すようになっとったんですよな。ありがとう。またね。カエルの声するな、ゲコゲコ言うて。どっかにおるんかな、カエルがゲコゲコ言うとる。これせいなった。どっかおったのに。あ、おるおる、どっかおるんやな。見えへんな、おる。じゃあ帰りましょうか。じゃあね、ちゃんと見守るんやで、からに隠れて。アジサイが咲き出したね、ここの。まだでも青いな、白い花かな、これは。まだやな、でもな。ああいうグリーンのやつもええけどな、綺麗。この紫の花もなんやろ、綺麗。これな、なんか Google なんやらっていうやつでね、花検索できるらしいですね、自分の調べたやつ。どうやってするのか分からへんねんな。誰か教えて。さあ帰ろう。ここね、静かなように見えてね、結構人散歩したりするから、たまにね、気づかんと、こうやって撮影一人で喋ってたら、不審者やと思われるので、帰ります。あ、どうも。最近ですね、こたつとかヒーターをもうしまおうかって言ってたら、寒いですよね。本日ね、6月の、3日か、なんですけども、寒い。とにかく寒いです。それが証拠に、この子たちがね、あんまりこの子たちね、あの猫まんじゅうになって寄り添うことないんですけども、ほら、寒いんやろ、あんたら。チーピッ。返事した。ちっちゃい。かわいいな、あんた返事したん。チーピッ。ちょっとちっちゃい声で返事してかちこいな。つらちゃん。あ、賢いな、あんたら賢いな。あんたら賢いわ、お返事ができてな。なあ。ぬくぬくしてんの、二人で。ああな。チーピもぬくぬくしてんの。あ、チーピは言わへん。仲良してんねんな。ごめんごめん、起こしてしもったな。ねねしとき。ぬくぬくできるからやな、あんたらな。そんなにね、いつもくっついてるわけじゃないんですけどね。やっぱ寒いんでしょうね。な。あ、どうも。今ね、何やら美味しい匂いが、カメラこっちか。何やら美味しい匂いがしていますよ。何を作ってるんでしょうか。じゃーん、なんとフレンチトーストでございます。しかも、今回はフランスパンのやつですよ。焦げつかないフライパンやがな、これ。嬉しそうな顔してるわ。でね、これね、バターをもちろん使うわけですけども、この容器、これダイソーさんですか？これはね、ちょっとここについてるこのスプーン型のこれ、これをね、入ってるんですよ。で、これをね、うん、L 字になっててサクッとこう押すと硬い。硬い。あ、いけるな、すごい。なんとこう、パンに塗るぐらいのね、サイズに切れるという容器なんですよ。で、以前僕なんか動画で、あの、ワイヤーのね、このワイヤーやつご紹介してじゃないですか。上からグーッと押したら、全部切れ目入れていく、入っていくっていうやつ。あれ結局ね、冷蔵庫入れたら固まんのよ。一つになってしまうねんな、あれ。なんか、離れ離れになったはずの彼女たちが。一つに。ワイヤーでは切りにくい。切りにくいので。そしてから、うん、かったらさ、そうそう、柔らかくせなあかんとかめんどくさいことがあったんやけど、これは冷蔵庫にから出した買ったままでもいけるので、こっちの方がいいんじゃないかなと思います。はい、裏面が焼けましていいですね、いい感じですね。楽しみ楽しみ。はい、完成でございます。美味しそうやんか。
ミキちゃんの適当フレンチトースト1800円。高でね、シロップはもちろんこれですよ。メープルシロップもうないんですけどね、ちょっと高いよねこれ。一瓶500円ちょっとすんねん。高いけどやっぱ美味しいよねこれね。なんかね、味がねマイルドでね、何やろ、人工のあのシロップとは全然違いますよね。じゃあこれいただきたいと思います。はい、またまたヒゲがすごいんですけど、いただきたいと思います。いつもヒゲやな。でも風呂上がりなんですよね。ちょっと頭もこんな感じでごめんなさい。うまそうやんか。ほらどう、どうやこの感じ。こっちかカメラ、カメラの位置が分かる。美味しそう。ほらいただきます。うん、うまいわ。あんま焼きすぎるとポソポソになるんですけどね、いい感じで卵と牛乳が旬でますわ。焼き加減意外と難しい、ね、これ美味しい。あのね、食パンですると、なんていうんやろ、しっかり詰まってる感じがするけど、このフランスパンでやるとね、こうなんか多孔質じゃないですか、フランスパンって。この食感がまたちゃうよね、うん、食パンと。食パンも美味しいやけどね。うんうん、うまいです。何やんの、ママ美味しい。どう、その時だけ甘えてくるのあかんで。まんまかいな、ママ美味しい。めっちゃ言うてくるやん。たーちゃん言うてくるん。わー